ここの両替所のからくりがクリアだよ。もう全部わかった。もう見てほら、もうだよ。何も触ってないと5秒ですごいレート良かった。マジか。じゃあ次行くか。Excuse me, could you tell me the rate from? しんちゃお。はい、今回は旅行前に知っておきたいお金のこと、完全ガイドです。えみこさん、お金大好きでしょ？大好き。へえ、僕も大好きです。で、前半と後半に分けて、で前半は4つあります。まず1つ目がベトナムの通貨、ベトナムドンの見方と計算方法。で、2つ目がクレジットカードって使えるのっていうところ。で、あと3つ目がベトナム旅行をするにあたっての1日のご予算。で、4つ目が観光客のあるあるトラブルについてご紹介したいと思います。続いて後半がね、結構面白いよ。実際に空港やローカルの有名両替所、ここに行ってレートの方を徹底チェックしたいと思います。じゃあ行くよ、えみこさん。よし。で、見てこの格好。もう今日やる気あるから。よし、行くぞ。すごいな。見てこの景色。ダナンの海が一望できるよ。まるでハワイだね。では本題に入る前に問題です。メニューに465K と書いております。さて、日本円でいくらになりますでしょうか？ 3、2、1。はい、この動画を最後までご覧いただきますと、今の4の値段が日本円でいくらなのかというのがもう自分の中でバッチリ計算できるようになります。ぜひ最後までご覧ください。それでは1つ目、ベトナムドンの見方と計算方法について説明させていただきます。じゃじゃん。これがベトナムドンです。で、一般的によく使われるのがこのカラフルなお札で、これプラスチック製で雨にも負けずで、こちら少額通貨ですね。こちらもたまに使います。この50万ドンがだいたい日本円で3000円ぐらいです。20万ドンがだいたい1200円ぐらいです。10万ドンがだいたい600円です。5万ドンが300円です。2万ドンが120円です。1万ドンは60円です。5000ドンは30円。2000ドンは12円。1000ドンに関しては6円になります。で、計算方法なんですけれども、ゼロが多くてすごい分かりづらいですよね。実はコツがあって、この3つを外してでかける6をしてあげると、今の大体の日本円の金額になります。なんで3つ外すと、これ10万ドン札なんですけど、600円っていう感じですぐ計算ができるような形になります。カフェとか行くとゼロがもうない数字があったり、ゼロの代わりに K っていう言葉が使われていますと。例えば 20K とか書かれていたら、それはゼロが3つ。30K って書かれていたら3万ドン、30、123とゼロが3つっていう形になっています。カフェとかはもう K を省略しているタイプもあるので、例えば2万ドンだったらもうゼロが省略されていて20とか書かれてたりしたり、30って書かれてたり場合もあるので、ちょっとそのあたり注意してよく見てみてください。では2つ目はダナンでクレジットカードが使えるかどうかです。よく動画のコメント欄にこのお店クレジットカード使えますかっていったコメントが非常に多く見られるんですけれども、結論、使えたり使えなかったり場所によって変わります。使える場所というのは観光客がよく行くレストランですとかスパですとか
あとホテルに関しては基本的にクレジットカード使えます。ただしローカルのレストランであったり、あとローカルのカフェであったりすると、そこはクレジットカード基本的に使えませんので、もし行くとしたら少額の現金の方持っていくことをお勧めいたします。クレジットカードも使える種類と使えない種類があって、マスターカードとビザに関しては今のところ 100% 使えるかなと思ってます。ただアメックスや、JCB に関しては使えないところが多いので、気をつけてください。3つ目はダナン旅行の1日あたりのご予算です。私たちがいつも出している動画、高すぎず安すぎずっていったお店の方をご紹介してるんですけれども、1人当たりだいたいですね1日150万ドンあれば十分楽しめると思います。朝カフェでココナッツコーヒー頼みます。それがだいたい6万ドン。次にレストランに行くと1人当たりそうですね30万ドンぐらい使います。スパはねだいたい50万ドンぐらいかかります。60分のマッサージで全身マッサージした場合ですね。最後にバーに行った場合は1杯あたりだいたい20万ドンぐらいかかります。グラブでですねだいたい市内の方を移動すると6万ドンから10万ドンぐらいで移動ができますと。4つ目は観光客あるあるトラブルです。じゃじゃん、こちらご覧ください。10万ドン札と1万ドン札です。非常によく色が似ていて数字も似ているので非常に分かりづらいですよね。私の友人でですね1万ドンのものを購入した時に間違って10万ドン渡したんですけど、お釣りが返ってこなかったっていったお話を聞いたことがありますので、必ずダブルチェックしてから渡すようにお願いします。2つ目がレシートです。例えばレストランで行った時にこのレシートのこのメニューの中に頼んでいないものだったり、あとキャンセルしたものであったり、そういったものがたまに含まれる場合があるので、必ずレシートチェックするようにしてください。でレストラン行くとおしぼりとあと、ピーナッツみたいなおつまみとかせんべいとかあったりするんですけど、でこれって実は食べるとお金が払う必要がありますと。ですので食べない場合は通常はレシートから差し引かれるはずですが、たまに入ってたりするので必ずチェックしてみてください。で3つ目がですね、ベトナム基本的にチップ文化はございません。ただしスパに行ってマッサージを行う場合、通常はチップを払う必要があります。メニュー表のところにチップ込みですとか1時間あたりだいたいこのぐらいの金額ですとか書いてる場合はいいんですけれども、書いていない場合、マッサージが終わった後に金額の 10% ぐらいをそのマッサージ終わった後に担当者の方に「はい、ありがとうございます」と言って渡すっていった文化があります。例えば50万ドンのマッサージを受けた場合1時間ですね。で 10% なので5万ドン、だいたい300円ぐらいを最後に渡してお店を出るっていうのがありますので、皆さんお気をつけください。以上4つのお金にまつわるお話でした。それでは第1問、じゃじゃん。465K って書いています。さて日本円でいくらでしょうか。5、4、3、2、1。ピンポンピンポン。正解は B の約390円です。おめでとうございます。ベトナム旅行楽しんでください。はい、今私たちは国際線ターミナルの目の前にいます。国際線ターミナルを出て左側が両替所、辺りね、その辺りに両替所エリアになっていて、で右側の方に
見えるかな、 ATM って書いているエリアがあります。で ATM に関しては3つありますと。 VIDB と C バンクと HSBC ですね。では国際線ターミナルのアライブドの出口を出て左側、すごい両替所がずらーって並んでます。果たしてここの両替所は安いのか高いのか。今日のレートはなんとジャパニーズ円1円あたり 179.0375 ドンです。でここでもし買える場合どのぐらいレートになるのかっていうのをちょっと確認してきます。じゃあ恵美子さん行ってくるよ。Hello, xin chào. Yeah. Okay. Yeah, I just wanna check the rate. Hello. Xin chào. おお。なんだろうな。すごいぞ。なんかね、ショップによってだいぶね、レートの差が激しすぎ。最初のショップは MB ね、MB のマニーエクスチェンジは 166.11 ですって言われたんだよ。悪いね。ああ、まあ 166.11 か。へえ。で次の VIDB 行ってきたら、私たちは182ですって言われて、おいどういうことだよって言って、何これ、これさ店によって違うんだよね。ベトコムも聞いてみた。ちょっとベトコム行ってくるよ。Okay. Sorry, I just wanna check the rate from Japanese yen to Vietnam dong. First shop is a 166. Then second shop is a 182. Oh, hello, xin chào. Sorry, I just wanna check the rate from Japanese yen to dong. 全部クリア。僕はね、恵美子さん、ここの両替所のからくりがクリアだよ。もう全部わかった。じゃあまず最初に行ったのが MB って書いているマニーエクスチェンジのところ。ここがレートが 166.11 で、次が隣の店 VIDB のマニーエクスチェンジ。ここがなんと驚くことに182。おおだよね。で次3番目、エグジンバンクって書いているカレンシーエクスチェンジって書いているお店、あそこが176。で次最後に行ったのがベトコムバンク。ここが175で、この中で一番安いなって思われるのがこの VIDB だよね。182だから一番お買い得だねって。ここ182だったの？そうなるんだけど、隣の店、いや、あと隣の店にここの VIDB のことを聞きました。で、あそこ182なんだけどどういうことって言ったら、いやそれはありえないよって。でお金をエクスチェンジした後にコミッション取られます。 10% の。なので実際は182って書いてるんだけど 163.8 になるからね言われました。なので結局一番お得なところエグジンバンク176、もしくは175のベトコムバンク。そう今日はね。そう今日はね、今日っていう結果になりました。でビザレートだと178でしょね。178.1501 でしょ。だからここのねエグジンバンクだったら176でしょ。空港の両替所でも結局ありなのかなって正直思ってた。
ちゃんとレート比較すれば。そうそうそう。ここはダメ。 DIDV はよろしくないってことです。そうで両替所もなんか182ってポンって出せて本当ってだって今日のレートよりもいいじゃんって特に何も説明されなくてそうなんだで隣の店に聞きに行ってそしたら 10% コミッションかかったらじゃあ163じゃん恵美子さんには本のお気持ち持ってきました渋沢さんが2枚じゃあ1万円だけ交換しとくか、本当に176なんだよなっていうのを体を張って体験させていただきます。しんちゃん I check the a lot of store but here is the number one. Could you tell me the rate from Japanese yen to Vietnam dong again? 170. 175. You said 170. Oh, so wait, Six, right? 176. Yes, yes. Yeah. おい176, yes. パスポートね、パスポートとても重要ですよ。じゃん、パスポート。OK。 1 million to one. Okay. OK。 100. 2, 3, 4, 5, 6, 7, total 7. 50 and 60. You can check again. Already checked. I believe you. No, you can check. Oh, OK チェ OK。ックした方がいいよ。 One, two. OK。4、5、6。では今国内線のターミナルに来てます。で国内線ターミナルにベトコムバンクがあるので私のビザカードでどのぐらいの手数料で下ろせるかっていうのをテストしています。はい、ちょっとパスワードね。よっ。でこれすごい早いからこの ATM すごい早いからキャッシュウィズドローでしょ。で次クレジットね。でここ100万ドン100万ドンで100万ドン押したらもう確定だから次やりますかやりませんかっていうボタンは出ないくてもう勝手にウィーンガチャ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 って始まっちゃうから今回100万ドンでこの次の画面はもうさっきねテストでもう写真で撮ってあるから100万ドン下ろした時の手数料が VAT 税金もかかって5万ドンぐらい。もう見てほらもうだよ。何も触ってないと5秒でクレジットカードがもう出されます、ね、ここがローカルの両替所です。半市場の近くね。そう半市場の近く半市場の近くに結構両替屋さんがあって今からちょっと順次レートチェックしてくるからよしじゃあまずは最初ここキム・イェンさん確認してきます。しんちゃうCould you tell me the rate from Japanese yen to Vietnam dong? Today's rate. Oh, good rate. Okay, okay, understood. Thank you. すごいレート良かった。マジか。ね、いや空港と同じ。176。今日がビザレートが178だから176。だから空港の一番良かったところと同じ有料店です。よしじゃあ他の2店舗も行くよこっち。どんどん眩しくないよ。で2店舗目ねソアンハさんのところです。でここが半市場の目の前。おおここもすごいレートいい。
176だから空港と同じよ。空港の一番いいところとさっきのキムさんのお店と同じ176、じゃあ次行くか。チェンチャオ。 Excuse me, could you tell me the rate from Japanese yen to Vietnam dong? Japanese yen to Vietnam dong. In 16 176. 1 Okay, okay, 全 okay. 部同じ。 Good rate. Thank you. Thank you very much. 176. そう全部同じだここもね。そう有料店だね。だから空港はちょっと気をつけなきゃいけないけど、市内の両替所は有料店3つだったらもう全部同じ。まあ今日はね、だからまあ飛行機から降りてきて、旅行者さんが飛行機から降りてきて空港のあそこで買えるか、それともまあ市内の半市場付近まで来てまあ買えるか換金するかだね。よし、じゃあ両替所編 OK かな。それでは今回前半ではベトナムドンの計算方法や観光客でのあるあるトラブルで、後半では実際に両替所のレートチェックを徹底的にやってきましたので、知ってる知らないだけで数百円から数千円ぐらいは損してしまいますので、今回のような高レートのところの両替所で換金することをお勧めいたします。でもしよければ皆さんのおすすめの両替所ですとか、あとベトナムでのトラブル体験などコメントでシェアしていただけますと非常に助かります。では本日も動画をご視聴いただきありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。